吉谷さん、そろそろ100話も突破した頃かなと思いますけども、本日最後の動画をお送りします。基本的にはですね、これが1秒半で涙させるみたいな動画のアンサーになりますけども、今までの総括になるかなと思います。私はですね、いつもこういうふうに心がけてるんですよ。それは過去の成功に依存せずという考え方ですよね。一定のレベルで自分のものにできたなと思ったスキルをあんまり使わないってことなのかなと思います。なぜなら時代が変わっていって常にですね、新しいものを求められてるからなんですよね。で、私が変わらないものっていうのはこの YouTube を使って発信するということぐらいかなと思います。以前はさまよってました。ブログをいっぱい書いてみたりとか、SNS を投稿してみたり、 Twitter も使いました。フォロワーは10万人ぐらいになりましたけども、そこで生まれたものはあんまりなかったかなと思います。 Instagram もやったんですけども、いまいち私は Instagram にモチベーションが湧かなくてやらなかったなというところもありますしね。それからアフィリエイトをやってみたりとか、メルマガの運営をしてみたりとか、そういうこともありました。プロダクトローンチっていうのを作ってみて、広島初のプロダクトローンチをやったらどうなるかなってことを試してみたりもしましたよね。ただやっぱりどれもこれもそこそこうまくいくんですけども、それを私がですね、仕事としてやる面はあっても自分の湧き出るモチベーションでやったっていうことではなかったかなと思います。現在 YouTube をはじめとして Facebook ライブを通じての動画の放送ってのは、まあ、私の湧き出るモチベーションに非常にねマッチしていたかなと思います。もともと私はタレントをやってみたいなとかね、映画監督をやってみたいなってところがありましたんで、編集作業もたまにはねしっかりと凝ったものを作りたいなと思いますんで作っちゃったりもしますけども、で基本的には中身ですよね。中身がレバレッジの効いたものでなければあまり意味がないかなと思ったんですよ。そしてどんな情報発信者もそれが一部の向かい風があるにしても、大部分の人に支持されて認められて求められれば、それが生活を支えるレベルまで行くんではないかなと思ったんですよね。生活を支えるレベルっていうのは単なるそこから収入が上がるというレベルではなくてですね、会いたいと言われたりとかね、ここで、来てくださいと言われたりね、いろんなことをお願いされたりとか、問題解決を頼まれたりするってことかなと思うんですよ。そうなんですよ。変わらないことってこれなんですよ。問題解決をしてくれませんかって頼まれることは、どんなメディアを使っていってもメディアを使ってなくても同じだったんですよね。で、私は会社の経営をする中で新入社員の採用とかにも関わってましたし、自分の会社ですからね、自分で面接したわけですけども、やっぱりね、新入社員の方っていうのは何が困るかっていうと、就職先がなくて困ってるんですよ。正確に言うと、求めてる企業が求めているスキルと人格に自分が達していないっていう悩みですよね。そうなんですよ。どんな不況でも会社は利益をもたらしてくれる人とか、集客力のある人っていうのは誰であろうとも、中途であろうとも、年齢性別関係なく採用するんですよ。学歴も関係ありません。でも悲しいことにですね、高学歴の人ほど努力のやり方を知っていると、実績の作り方を知っているっていうことは間違いないんですよね。これはもうこれ現実としてあるんですよ。中学で学校という制度が馴染めなかった方、高校まで行って、大学まで行って、そして大学院まで行って、学校という制度、新しいいろんな組織にね順応できる人っていうのは、会社組織でもやっぱり順応して、そこで最高のパフォーマンスを出すんですよね。もちろん独立して自分一人の組織になった時でも、その一人という組織の中で最も高いパフォーマンスを出していくんですよ。まあ、大部分の例はこうなんですよ。だからやっぱり未だに学歴が高い人が信用されて、正社員が信用されるということがあります。これは単なる思い込みとか集団心理の名残ではなくって、結局一人になった人がうまくいってないっていう現実が、そういった先入観をさらにね増長させるんですよね。ですから私はそこに挑戦する意味でも、たった一人で組織以上のパフォーマンスを出すこと、これを心がけているわけなんですよ。そのためには成功例に頼ってはダメだなっていうふうに考えてるんですよ。むしろ成功していないことを成功さす、苦手なことを得意にする、得意分野ではなくて苦手分野でこそ勝ちまくる、こういうふうなことがね、やっぱりこの100話を通じてお話できたかなと思います。そして私は結構ね、傷つくことが好きなんですよ。んで痛いこととかね、苦しいことが結構好きです。それはマゾフィストリズムじゃなくて、それ苦しい中からいろんな発見があるんですよね。喜びっていうのは確かにありがたい話なんですけども、長く続かないんですよ。喜びを長く続く喜びっていうのは、この喜びが終わってしまうんではないだろうかという不安を呼び起こしたりするんですよ。いつまでもうまくいくわけないよというふうなね、そういうふうな批判も浴びると思いますしね。で、吉田さんが言われた不労所得っていうものがもし手に入るとしたらね、どんなことが起きるかってことですけど、私はね、ぜひね、
全人類に不労所得ってものが訪れないかなと思ってるんですよ。その時に不労所得が得られた時に人間の進化が問われるんですよ。なぜなら自分の暮らしが金銭的にも経済的にもね、そして人脈的にも不自由ない時に、本当に自分がやりたいこととかできるべきこと、スキルアップのために報いを求めずに、見返りを求めずにやることっていうのが見つかる人が一部いるんですね。当然ビジネスや進化ではなくなりません。お金のためとか自分の名誉のためっていう、そんなちっぽけなことのために発見や発明をしている人の方がむしろ少ないぐらいなんですよ。もうむしろね、時代の賛成団を行く人って変人であって周りに理解されなくって、いろんな意味で、不適合者なんですよね。社会不適合者、そして孤立して一人になって、だからこそ高いパフォーマンスを上げられるんですよね。最初は理解されませんけども、時代が追いついていったりとか、そういうふうなマイノリティが世界を引っ張るというところを見ていくときに、集団よりも個の方がね、個人の方が力が強いってことを気づかされることがよくあるんですよね。諸葛亮孔明という方もいらっしゃったりとか、チンギス・ハーンという方もいらっしゃいます。でいろんなね、将軍がいます。ナポレオンもそうかもしれません。大きな軍勢を率いても名前が残るのはたった一人なんですよ。これがだから個人で生きてるってことなのかなと思います。見方によってはそれは組織の代表だろって言い方もできますけども、いやいや、この方たちはたった一人でいる時から人を従えるコンテンツを発信してるから人がついてきて、そしてさらにそこに新たに人がついてきてってことでバズるわけなんですよね、今で言ったら。で今ね、たった一人で何もできない人、たった一人で自分のことすら感動させられない人、たった一人で自分に痛みやね、涙や苦痛を与えられない人、喜びを与えられない人、何も求められない人ね、だから一人でできない人って集まっても一緒なんですよ。だから烏合の衆ってのができちゃいます。能力がない人に限って雇ってもらいたい、保証付きで行きたい、自分が100万出したら1億円本当に儲かるんですかみたいな話しちゃう。だからこういう人がいくら集まってもそこに価値は作れないんですよね。でそういうふうな現実に立ち返った時に、見返りはないかもしれないけどやってみようと、もう利益とか名誉とかじゃなくって、そこに湧き出るモチベーションがあるんだって方が結局富を手にして時代を手にするんではないかなと思ってるんですよね。この長い動画のやり取りの中で感じていただいたこともあると思います。じゃあ私がね、私利私欲のためにやってると思ったら、まあ思ってもいいんですけども、じゃあですね、私がこの100話にわたる動画、合宿代ももう自前ですよ。私はギャラなんてもらえませんからね。でもやるのはなんでかと、メインの講師として乗り込んでいって、熱海までの旅費とか宿泊費とかあります、これ全部手出しなわけですよ。皆さんと一緒です、そういう意味で言ったらね。その中で自分がなぜね、講師としてギャラをもらってもいいはずなのに、そんな話を全くせずにここまでやるのか、誰よりも早く発信するのか、それを湧き出るモチベーションなんですよ。おこがましいんですけども、私ももともとどうしようもないところにいました。もしかしたら皆さんよりも立場悪かったかもしれません。それは前回のお話もありましたけども、自由を拘束されて手錠がかかった状態とか、経済的に抹殺されて平和公園で2年間もですねホームレスをしたとか、そういうこともあって、私は多分そういう意味で言うと、成功の体験を話すよりも失敗の体験とか、もう鼻もかけられないようなね、もう人口の一人にも数えられないようなつまんない人生を話すことの方がもしかしたら多いかもしれません。そうなると私は成功体験なんてなかなか思い出さないんですけども、そういうふうなね、失敗体験の方が多分たくさん出ると思うんですよ。で同じように自分が失敗してると思ってる方ね、たくさんいると思いますけども、どんな失敗なのかなと、それは本当に失敗というふうの大したもんなのかなと思っちゃうわけなんですよね。せいぜい仕事がうまくいってないとかね、奥さんと仲が悪いとか、友達に信じてもらえないとかね、自分の商品が売れないとか、そのレベルのものだと思うんですよ。そんなものはあっという間に解決します。それはご自身でやってみることなんですよ。誰かの後ろ盾とか誰かの保証を当てにせずに、そして報いを当てにせずにやってみるってことなんですよ。本当に一人でやってみるってことです。それによって全てが見えてきますね。どっかの塾に入って儲けさせてくれませんでした、詐欺だって呼び出すのはいいんですよ、いいんですけども、その瞬間そういう人なんですよ。詐欺にかかった人、あなたはね、何ももたらせなかった人、見る目がない人っていう評価を受けるんですよね。まあ、ですからね、全ては自分から始まって自分で終わる、これが自己完結自己責任ってやつだと思いますね。今回ね、たくさんの動画を通じて自己完結自己責任って言葉が身に染みた方もいるんではないかなと思います。そしてそういう方はきっと課題を
遅れたかもしれませんけども慌てて出してくれたと思います。大丈夫です。それなんですよ。やってみたら1日でできるでしょ。だからそれを毎日やるだけなんですよ。無理をして無理をして無理をして無理をするんですよ。なぜなら1億円2億円を稼ぐなんてね、短期間で数年で稼ぐなんてのは無理しないとできないですよ。これは動画を1万本作るみたいなのはこれは無理ですよ。多くの人にはできません。やろうと思いません。でも1万本作らないにしても300本で挫折してみませんかって話ですよ。1万本作らないまでも1000本で挫折してくださいって話なんですよ。なんで1万本ができないと思ったら1本も作らないんだって話じゃないですか。結局そうなんですよ。何にもやらないんですよ。一歩を踏み出さないんですよ。それでは何も始まらないかなと思います。私は吉谷さんが何か自分の人生に大きなね礎を築いてるとしたら、それは数やってきたということだけではしかないんですよね。細かいテクニックとかね、小技とかありますよ確かに。でもそれは巨万の富をもたらしません。あくまで補助的なものとして機能するだけであって、大筋はこの行動を続けているってこと、アップロードを続けているってこと、アウトプットを続けているってこと、それでしかないわけなんですよ。言ってみれば私と吉谷さんの信頼関係はそこに尽きるんじゃないかと思います。お互いに走ることをやめていないっていうところでね、他の人は去っていったんですけども、私と吉谷さんは相変わらず走り続けてるんですよ。周りから見たら再生数の貧弱な歩いてるような走りかもしれませんけども、それこそですね、一瞬数万数十万というふうな再生数で輝いた人が早く燃え尽きてしまう現場を私も吉谷さんもよく見てるんですよ。皆さんもそうでしょう、ね、多くの情報発信者、それから情報商材の販売者、で暗号通貨の販売者、今どうしてますかと。もう名前も忘れちゃいましたよね。そして名前を変えてまた出てきてますよね。そんなもんなんですよ。もうやめてしまうんですよ、いやそういうふうな形でね、いろいろ思うとなんともはや人生儚きかなと思います。で、私がこう思うのは、ベーシックインカムっていうのが始まった時に人間の進化が問われるなと思います。今私は自分で自分のベーシックインカムを作った状態です、ね。国がベーシックインカムを作ってくれるのを待つまでもなく、ベーシックインカムってのは何かっていうと、今の税制をやめて、今の社会保障制度を全部やめて、一回ゼロにリセットして、国民である以上、毎月毎月、固定収入を上げましょうって話なんですよ。例えば毎月10万を全国民に上げましょうみたいな感じです。そうすると10万円でなんとか暮らしていける人は本当に働かなくて OK と。でも10万円じゃ自分は車も欲しいし家のローンも払いたいしっていう方は5万円だけバイトをしましょうって話なんですよ。これがベーシックインカムの考え方、養ってもらうっていう考え方ですね。実はこのベーシックインカムって計算上は成り立つんですよ。大人がですね、20歳以上の方が7万5000円、子供が3万5000円という、そういうふうな分配だと、今の税制で成り立つんですよね。そうなんですよ。大富豪っていうのは、金のために生きるために働いてないんで、巨万の富を納税してるっていうのは、働いて税金が惜しいと思って払ってるような、我々の感覚とは全く違うんですよね。結局、一部のものすごくできる人、実績を作れる人、富を作れる人に、私たちはぶら下がっているという形なんですよ。そういう意味で言うと、いわゆるね、格差の下の方にいる方、情報の弱者でいる方っていうのはすごく得なんですよ。なぜなら情報の強い方とか富を一手に引き受けている方に養ってもらえるからなんですよね。何にもしなくても暮らしていけるんですよ。あるデータでこういうのがありました。年収300万円以下の人たちっていうのは国からの社会保障を精一杯受けて納税する以上にリターンをもらっていると。年収300万っていうのはだいたい納税金額十数万とか20万円前後だと思います。でも受ける恩恵っていうのはその数倍あるんですよね。怪我をした時の保険とか道路とか火事が起きた時の消防とかね、それから警察もきちんと動いてくれます。大金持ちにも小金持ちにも、そして所得のない人にも警察は平等に動いてくれますよね。そう考えるとこれが本当に平等な世の中になったら何が起こるかというと、富の多い人は優秀な警察を雇って、優秀なお医者さんを自費で雇って、そして自分の行きたいところに自分の作ったレールとか電車とかそれから道路でね移動できるんですよ。で所得の低い人はどうなるかっていうと、自分で自分の面倒が見れなくなって死に絶えてしまうということになります。絶滅します。結果的に豊かな人だけでこの国っていうのが相続されるっていうふうな夢のあるような、そして片方では恐ろしいような社会が待ってるんですよね。でそうならないために私たちは何をするべきかっていうと、やっぱり一人一人がね少しずつ
アップグレードしないといけないかなと思います。いつまでも誰かが何かをしてくれるとか、国に依存したり保険に依存したりではなくて、自分で自分の保険制度を作るとか、自分で自分のベーシックインカムを作るっていう考え方ですよね。それが本当に一人で生きるっていうこと、一人で稼ぐってことではないかなと思います。で、一個ね、気になることがありました。それはですね、お金がなくてもフェラーリとかタワーマンションがいらないってことに気づく感性の話なんですけども、これはね、ほとんどの人は無理じゃないかなと思います。で、それができたと言ってもそれは負け惜しみで、富を得てない人が富を使うことを想像もつかないと思うんですよ。まあいろんな考え方があって当然だと思いますけど、私の場合はそんなに賢くないんで、まずはお金を持ってみる。そのお金で当然楽々に買えるものを買わないってことはいらないんだなっていうふうに感じているだけなんですよね。まあそういうことを考えると、いろんなねストーリーがこの100話の中にもあったかなと思いますよね。皆さんはどういうふうにお感じになったでしょうか。それではですね、一旦ここでここまでの話をね、整理して、また新しく再スタートしていこうと思いますけども、いかがでしょうか。またね、次の話からは課題も出していこうと思いますし、この動画のやり取りも乱発するんではなくて、もうちょっと抑え気味にいきましょう。なんかまとめてね、1本とか2本のやり取りにまた修正していこうと思いますけども、いかがでしょうか。またね、どっかでブワーッと加速する時があるかもしれませんけども、とりあえずはまた初心に戻ってね、私と吉田さんも初心に戻って、また一から一歩ずつ合宿に向かって進めてみようかと思いますので、よろしくお願いします。それでは動画をご覧いただきましてありがとうございました。またよろしくお願いします。